スーパーフュー登場。やりやがった。なんてでかさなんだ。くそ、力を使いすぎたか。無事だ。言われんでも分かっている。奴の尻尾を切るぞ。俺に命令するな。無事だ。こいつでっけえくせに素早く。悟空さん。トランクス。随分と派手にやってくれるじゃないか。調子に乗るなよ。なんてやつだ。もっとやれ。もっと戦え。そこまでやれとは言ってないよ。君たちはエネルギーさえくれればいいんだ。教えてあげなきゃいけないね。ケロどもが。我が尻尾に触れることすらできまい。悟空さん、カカロット。おめえはヒュー。
壊すな。貴様か。お前を制御する。何？なざって閉じろ！あんなことができるなんて。さあ、戦いを続けるんだ。戦う相手はお前だ。ダメ。戦うのは君たちだけさ。あの野郎、何を企んでいやがる。おめえの相手はオラだ。その赤い髪、貴様は。追い詰められたオラたちの命に救世主が現れる。次回スーパードラゴンボールヒーローズ最強の戦士スーパーサイヤ人4ベジット。絶対見てくれよな。